それでは、目次ということで、資料については4つの項目で、構成をさせていただきました。まず、被害対策、被害の状況であったり、対策の状況ということと、あと、その被害を実際、担当、地域でやっていく中で、実施体を設置されている市町村もございますが、その実施体、あと、その利活用、ジビエですけども、ジビエについては利活用については明日また時間がございますので、そこで詳しく説明があるかと思いますので、時間の状況を見て、この点は説明するかどうかは判断していきたいと思います。で、最後は4番目として取り組みの事例ということで、いくつかの事例をご紹介させていただきます。あとは、ちょっと説明とかでですね、ちょっとわからない点あるかと思いますし、あと、すでにもう皆様知ってるよっていう内容が多いかと思いますが、その点はですね、改めて復習ということでご容赦いただければと思います。それでは説明の方入っていきます。まず1番目の鳥獣被害対策についてということで、こちらの2ページ目をご覧ください。ご承知の通り、近年、鹿やイノシシなどのですね、野生鳥獣による農林水産業等への被害っていうのは、平野部じゃなくてですね、中山間地域に限らずですね、平野部にですね、まで及んでいるところでございます。下のグラフを見ていただきたいんですが、全国における野生鳥獣による農作物への被害額っていうのは、増加傾向で以前推移していたんですけども、平成22年でですね、このグラフの一番左にありますが、239億円ということで、それ以降、減少傾向に推移しているところでございます。で、令和2年度の被害金額は約161億円ということで、前年に比べてですね、3億程度増加となっている状況でございます。で、特にですね、上の方に書いてありますが、鹿、イノシシ、猿によるこの被害がですね、占める割が高くてですね、この被害額全体のですね、この30種が占める割合として、約7割程度を占めているということでございます。金額にすると約111億円ということで、これは令和2年の数字になりますが、多くの率を占めているという状況でございます。で、令和2年度の作物被害はですね、前年に比べて3億程度増加してしまいましたが、その中でですね、イノシシが約7000万円程度減少しています。あと、猿はですね、ほぼほぼ前年同となる一方でですね、鹿については約3億3000万円の増加となっています。あと、鳥類についてはですね、約1億2000万円減少したという状況でございます。で、あとですね、このグラフには細かく書いてないんですが、近年生息分布やですね、その生息分布の拡大っていうのはしている傾向にある、その熊であったりとか、中型哺乳類のハクビシン、あとアライグマっていうのがですね、被害額が若干増加傾向にあってですね、それぞれ大体4億円程度で推移しているっていう状況でございます。で、先ほど言いましたが、イノシシによる被害、減少にはありますけども、それはですね、鳥獣交付金っていうのがございますが、そういうものの事業の活用によってですね、被害の減少ということで、捕獲の強化であったりとか、その柵の設置など、地域ぐるみでですね、その対策に取り組んでいただいた、その取り組みが進んだ効果ではないかなということで考えているところでございます。で、その他、イノシシについてはですね、野生のイノシシによるその豚熱の蔓延を防止するためのですね、豚熱陽性のですね、野生イノシシが確認されている県やですね、その隣県等に対して捕獲強化のための通知を出してですね、イノシシの捕獲強化により、
生息密度を低減させる、取り組みも支援しているところでございますので、その点でですね、イノシシの被害減少の、要因の一つではないかなということで、推測されるところでございます。で、先ほど申しましたけど、鹿の被害ですが、増加している状況でございます。その原因要因としてはですね、例えば生息域の拡大であったりとか、その生息域の中でですね、対策がまだまだちょっと実施されていない未実施の地域とかですね、そういう部分での被害の発生が、要因の一つではないかなということで考えているところでございます。で、あと、その森林被害について書いてございますが、森林被害、これは面積になりますけども、令和2年度ではですね、全国で年間約6000ヘクタールということで、このうち鹿がですね、被害の約7割を占めているところでございます。これは鹿による食害でですね、造林地の成林がそのもの、そ、成林そのものがですね、支障を及ぼすであったりとか、樹木の枯死であったりとか、その結果、下層植生のですね、消失などによってですね、森林の公益的な機能の発揮にも影響を及ぼしているというところでございます。で、あと、水産被害につきましては、河川などにおいて、そのカワウによるアユ等の捕食であったりとか、海面ではですね、トドによる漁具の破損などという深刻な被害が発生しているという状況でございます。で、その野生鳥獣による被害はですね、当然農林水産業にとどまらずですね、例えば市街地や農業現場へのその熊の出没による人身被害であったりとか、アライグマによる家屋侵入などの生活環境被害や、その生態系への影響などが問題となっているところでございます。で、今申しましたが、クマについてはですね、生息数がまず、少ない、繁殖率が低いためですね、まずは人の生活圏と、そのクマの生息域を区分する、ゾーニングっていうんですけども、それを行ってですね、人の生活圏への出没をまず抑制する対策をまず徹底して、出没を減らすことによって、人身事故であったりとか、農林水産被害をですね、低減することが、非常に重要な対策となります。で、クマについてはですね、令和元年度、2年度と、出没件数が多くてですね、人身被害の件数も多い状況でしたけれども、令和3年度につきましては、出没件数はですね、減少したんですが、その人身被害の死亡事故数についてはですね、過去最多となってしまってですね、全国で5名の方が亡くなられたということでございます。で、また、熊の出没が多かった、その元年2年についてですけども、その人身被害が発生した場所としてですね、住宅地であったりとか市街地、あと農地ですね、あと道路とか、そういうところでの出没がですね、多くなっているという状況でございます。で、また、アライグマについてはですね、特定外来生物に指定されていますので、捕獲についてはもう地域から完全に排除するということを目指すということが目的になります。で、アライグマは当然、前足とか器用に使ってですね、建物を登ったりとかですね、その隙間からですね、侵入したりっていうのがありますので、被害を受ける可能性のある農作物やですね、建物を防護するっていう対策も非常に重要になっていきます。で、農作物への被害金額はですね、食害を受けた場合の経済的被害額が計上されていますけれども、これ以外にですね、農業に対する営農意欲の減退であったりとか、その意欲低下がですね、耕作放棄地の発生の一因となるということで、金額に現れない以上にですね、深刻なですね、影響を及ぼしているという状況でございます。で、あと、
その鳥獣被害の原因なんですけども、それは野生鳥獣の生息数の増加という話もありますし、生息域、生息分布の拡大であったりとか、その狩猟される方の減少、あとは農村地域の人口流出とかですね、高齢化によるその農村地域の人口減少など、いろいろなですね、複数の要因が複合的に関係していると考えているところでございます。で、あと、また、都道府県別にですね、被害額の推移を見るとですね、被害が減っているところ、一方で増加しているところっていうのがあるので、地域によってそれぞれということで、違いがあるということもございますし、これはですね、地理的条件など、いろんな要件がございますので、被害対策のですね、充実度にですね、地域差が生じているってことも一理と推測されるところでございます。これは今のところ被害の状況でございます。続きまして、これは鹿、イノシシのですね、個体数推定の結果ということで、これは環境省の方でですね、調査されたデータでございます。左側の鹿の推計個体数ですが、これ北海道を除くということになりますけども、全国の推計個体数は令和2年度末で、これ中央値になりますが、グラフにあります通り、約218万頭となっています。で、右側のイノシシの推計個体数の推定値になりますが、これも2年度末においてですね、中央値になりますが、約87万頭ということになってます。いずれも平成26年以降はですね、減少傾向に推移しているということでございます。続きまして4ページになります。これは抜本的な鳥獣捕獲強化対策ということで、近年、イノシシなどの鳥獣においてですね、急速な個体数増加が、あとは分布の拡大ということで、そういうことが起きていると。で、生態系や農林水産業に、当然深刻な被害を及ぼしているということを背景にですね、平成25年12月にですけども、環境省と農林水産省でですね、抜本的な鳥獣捕獲強化対策を作成してですね、当面の捕獲目標として、鹿およびイノシシの生息頭数を10年後、これはもう当時の10年後になりますので、令和5年度までにですね、半減を目指すことを目的としていまして、この表にもあり、あ、グラフにもあ、あ、図にもありますが、平成23年度、413万頭であった生息頭数をですね、10年後の令和5年度までに207万頭までですね、半減させると、いう目標を設定し、現在の捕獲対策を強化しているところでございます。すいません。その半減目標ですけども、この真ん中に書いてありますが、まずその捕獲強化の、捕獲事業の強化ということで、まず一つ目はですね、都道府県による個体数調整をまず強化すると。あとは鳥獣対策実施体の設置の促進であったり、体制の強化ということと、あと昨年度、鳥獣特措法改正されたことを受けまして、都道府県による広域捕獲、あと ICT とかですね、そういう新しい技術を使って、その研究開発ですね、の成果の普及であったりっていうものをですね、掲げてですね、両省において各種対策を講じているところでございます。で、右の方はですね、その捕獲従事者への育成確保ということで、まず環境省の方ではですね、都道府県等が実施する認定鳥獣捕獲等事業者等の人材育成の支援であったりとか、あと農林水産省の方ではですね、鳥獣被害対策実施体への多様な人材の活用、あと研修等でですね、人材の育成を
図るという充実強化ということで、こういう取り組みによってですね、捕獲目標の達成ですね、に向けて事業をまず展開していると、後押ししているということでございます。で、この他被害防除であったりとか、生息環境管理という対策をですね、その関連対策を合わせて、その実施することで、その半減目標、捕獲目標をですね、達成することとしているところでございます。続きまして、5ページになりますが、これ、またイノシシ科の捕獲頭数の推移、じゃあ、どれだけ取れているのかということになりますが、これは環境省の方で調べた数字でございます。鳥獣被害の一層の低減を図るため、その先ほど言いました半減目標を設定していますけれども、この達成に向けてはですね、当然捕獲を強化していきましょうということになります。で、鹿とイノシシの捕獲頭数ですけれども、これまあ近年の捕獲頭数になりますが、だいたい合計でですね、120万頭ということで、ここ10年間で見ていただくと、だいたいほぼ2倍以上に増加しています、それぞれ。で、令和2年度につきましては、鹿67万頭、イノシシが68万頭ということで、合わせて135万頭ということになっています。で、これ平成26年度ピークにですね、その生息頭数が、減少傾向に転じていますけども、その半減目標を達成するにはですね、まだまだ足りなくてですね、だいたい約20万頭上積みが必要ですねということで、考えているところでございます。続いて6ページになります。これは集中捕獲キャンペーンということになりますが、これはイノシシ科のその推計個体数、先ほど言いましたが、26年度ピークにですね、減少には転じていますけども、右のこの図にありますが、半減目標の達成に向けては、さらにやっぱり20万頭程度ですね、上積みが必要であることが考えられます。それでこちらに書いてありますが、各都道府県と連携してですね、まず鹿、イノシシについてですけども、半減目標の達成に必要な頭数が捕獲されるようにですね、都道府県の捕獲目標の設定、見直しっていうのを実施していただいている。あと2番目としてですね、被害防止に重要な地域いやですね、捕獲頭数が足りてない地域についてはですね、市町村や隣接県と調整の上、その捕獲強化エリアをですね、設定した上で、令和2年度から令和3年度にかけてですね、捕獲活動をですね、さらに強化するためにですけども、その狩猟期を中心になりますが、その11月から3月になりますけども、それに合わせて全国でですね、集中捕獲キャンペーンを展開しているところでございます。続いて7ページになります。これ、鳥獣被害防止特措法の説明資料になります。鳥獣のその深刻化広域化を踏まえてですけども、その市町村とかですね、関係機関、あと、その農林漁業者等がですね、中心となって取り組む、さまざまなそういう被害防止対策の取り組みを総合的に支援するという目的で、平成19年12月になりますが、鳥獣被害防止特措法が制定されました。その後、被害対策の担い手の確保であったりとか、あと捕獲の一層の推進、あとその捕獲した鳥獣の利活用ですね、ジビエとかになりますが、その取り組みの推進などを図るために、平成24年、26年、28年、それとあと昨年、令和3年にですね、法改正が行われたところでございます。
失礼しました。それで、長寿特措法ではですけども、まず大臣がですね、農林水産大臣が被害防止施策の基本指針を作成いたします。で、この基本指針に即して、市町村がですね、被害防止計画を作成して、その被害防止計画のを作成した市町村に対して国等が支援を行うということにしております。で、特措法を制定時の主な制定内容、あとこれまでの追加された措置等についてはこの資料に書かれている通りですけれども、昨年の法改正ではですね、銃刀法に基づく技能講習を一部免除する規定についてですけども、イノシシや鹿などのですね、捕獲、あるいはその利活用を一層推進していくということが当然必要になるので、約5年間延長してですね、令和9年の4月15日まで延長したところでございます。で、あと、その銃刀法に基づく、技能講習を一部免除する規定の延長に加えてですけども、効果的な被害防止対策であったりとか、捕獲鳥獣の有効利用、あと人材育成ですね、その観点から、まずその都道府県ですか、ごめん。によるその被害防止に関する措置まにだかやかるり規たい。定というのを追加してですね、市町村をまたぐ広域的な捕獲の実施珍等のしい規定をまずな。なん追か、加しております。ドラヘッドホン熱くて。で、あと ICT 等を活用した捕獲等の高度化の技術開発の推進とかですね、あとその成果の普及を行うことに使ついう資て、料が、規定等を追加というところでございます。そんなことない。で、あと、捕獲し最初からた楽しい鳥で獣のす。ペットフードですとか、皮革ですね、といったものだのから、非それ活は用のね、推進にかぜかひるお規願いし定のます。追加であったりとか、捕獲した鳥獣の有効利用における加工、流通、販売の関係事業者間の連携いいでのす。明記イヤホとン。かですね、あと、鳥獣の捕獲等について、専門的な知見をですね、専門で知識、経験を有する者の育成ということで、そういう規定を追加したりとかですね、まあ、さまざまなその多岐にわたる項目というのを、改定されたところで、ございます。続いて8ページ見ていただきたいんですが、これは鳥獣被害対策は大きく分けて、まずその個体群管理ということで、檻とか罠、銃ですね、そういう捕獲という部分と、あとその侵入防止ですね、侵入防止柵の設置であったりとか、追い払い、あとは生息環境管理ということで、放任加重の伐採とかですね、耕作放棄地などの鳥獣の餌場であったりとか、隠れ場所の張り払い、あと緩衝帯ですね、そういうものの整備ということで、この3つの対策があってですね、これらの対策を、適切に組み合わせてですね、総合的な取り組みとして実践することが、重要ですよということになっております。そのあとですね、地域対策、地域ぐるめの取り組みっていうことが、重要ですけども、その中で、やっぱり地域にまず寄せ付けない。これは、自分の田畑は自分で、誘引しないようにする。自分は自分で守る。あと、侵入防止柵の設置っていうことで、これは、地域、住民が協力して、実施するであったりとか、あと、加害個体の捕獲っていうのはですね、例えば市町村等によるその有害鳥獣捕獲っていうのがありますが、そういうものがですね、必要になるということでございます。で、特に鹿、イノシシの大型獣についてはですけども、市町村の協会であったりとか、県域を超えてですね、生息していることがありますので、都道府県によるその地域個体群の密度の低減のためのですね、個体群の管理であったりとか、
生息域の管理っていうのが重要になってくるところでございます。続いて、鳥獣被害防止総合対策交付金になります。これは鳥獣交付金といいますけども、一般的に、通称鳥獣交付金といいますが、鳥獣交付金はですね、鳥獣によるその被害防止をするためにですね、市町村が作成した被害防止計画に基づいてですね、被害を及ぼす鳥獣について、例えば捕獲等の個体群の管理であったりとか、あとその侵入防止柵の設置、追い払いということでの、その侵入防止対策という点であったりとか、生息環境管理などの取り組み、あとですね、合わせてそのジビエの利活用、利用拡大ですね、そういった取り組みを総合的にですね、支援する事業になっているところでございます。で、被害防止対策についてはですけども、令和3年の鳥獣特措法の改正の趣旨を踏まえてですが、都道府県が実施するその広域捕獲の取り組みであったりとか、ICT の技術をですね、総動員してですね、被害対策を推進するであったりとか、あと総合的な人材育成ということで、そういう支援、あとそのジビエのフル活用に向けた体制構築であったりとか、ジビエの新規用途拡大、あと衛生管理、あとそのジビエハンターとの育成などの支援に対してですね、わかんない必要な予算をです全然わかんないですね。ね、計上しているところでございま当す。てずっぽうで言えないっていう。すみません、マイクの方をミュートにしていただいてもよろしいでしょうか。で、令和4年の新規拡充した事項についてはですけども、その資料の左の事項の事業の内容のうち、太字で書かれている部分がございます。その丸2のとこの地域ぐるみの被害防止活動、捕獲等の強化のうちですけども、E としてですね、鳥獣、あ、すみません、都道府県が行う広域捕獲にかかる調査であったりとか、捕獲活動、人材育成の支援ということで、そういうメニューをですね、創設しているところでございます。また、ウーとしてですけども、その ICT を総動員した、その被害対策のモデル地区の整備ということで、これについてもですね、新しい事業を作ってですね、その PDCA サイクルに基づく、効果的、効率的な被害対策としてですね、ICT 等の新技術を活用した、その被害対策モデル地区を整備してですね、技術の普及をですね、推進を図るということで、新たに設けているところでございます。で、あと A になりますけども、その新規猟銃取得にかかる支援としてですが、これは猟銃による有害捕獲の実施をですね、予定している社に対して、新規の銃購入費を支援することによってですね、その自治体のうちになりますが、猟銃捕獲者をですね、確保していくということが目的として、今回新たに事業メニューとして新しく創設したところでございます。で、あと、O になりますけども、熊に対する地域ぐるみの総合的な対策の支援としてですけども、近年、先ほども申しましたが、その熊の、その農作物被害のみならず、農業従事者への人身被害も引き起こすということで、その熊の対策の強化を図るためにですけども、熊複合対策を新設してですね、生息状況調査とか、生息環境管理を実施した上で、研修会の開催であったりとか、追い払いなどを組み合わせてですね、実施する場合にですけども、支援する新しいメニューをですね、創設したところでございます。あと、その丸3、ジビエ利活用の推進ということになりますけども、これは広域搬入に有効なジビエ化ですけども、ジビエ化、初期投資
費用がですね、ネックとなっているということになりますので、そのジビエカーのリース導入の経費であったりとか、あと処理加工施設一体にですね、整備するの加工品製造設備についてですね、支援するメニューによってですね、ジビエ利活用の推進を図ることとしているところでございます。で、下になりますが、これ全国展開事業になりますけども、ジビエプロモーションの見直しということで、ジビエの消費拡大のためにですけども、家庭、あと子ども向けのプロモーションの実施であったりとか、食肉以外の幅広い用途に対する情報発信等についても実施していくことにしているところでございます。あと、右の事業イメージですが、これは今、新規拡充ということで、事業内容を説明させていただいたものの、主な事業のですね、イメージ図ということで掲載しているところでございます。で、右上、予算額になりますけども、現場から大変ニーズが高い、侵入防止柵の設置の整備ということのハード予算、あと、その今ほど説明した各種支援策の充実を図りですね、令和4年度の予算についてはですが、3年度補正含んでですけども、約162億円予算を措置したところでございます。で、こちらの10ページ目になりますが、これは広域捕獲の資料になります。先ほど言いましたが、その捕獲については、その鳥獣の捕獲許可が市町村へ権限委譲されていることから、捕獲全体においてもですね、市町村が占める割合が非常に高い状況になっています。ただ一方でですけども、イノシシやシカはですね、県や市町村をまたいでですね、移動してですね、市町村の境界であったりとか、県域を越えて被害を及ぼすためですね、単独のやはり市町村では、対応が難しくてですね、例えばやっぱり県、市町村をまたぐ森林の中の繁殖場所とかですね、そういう時点での捕獲っていう部分で、広域的な取り組みがやっぱり重要になるではないかなということで考えているところでございます。そのため、改正された鳥獣特措法においてですけども、広域捕獲を進めていくっていう趣旨が盛り込まれたところで、その広域捕獲をですね、本年度から都道府県が行う場合についてですけども、支援することとしているところでございます。で、こちらの鳥獣被害対策における ICT 等の技術のフル活用に向けた取り組みの概要ということになります。農林水産省ではですけども、効率的かつ効果的なですね、鳥獣被害を防止する観点から、ICT 等を活用した、そのスマート捕獲技術等の実証導入であったりとか、その新しい人材の育成確保というのを推進しているところでございます。で、ICT 等をですね、活用した鳥獣対策としてはですけども、このセンサーカメラであったりとか、ドローンを活用した、その野生鳥獣の生息被害状況調査であったりとか、こういう遠隔監視とか操作システムによってですね、その檻とか罠でですね、捕獲といった技術もありますし、こういうアプリとかもございますが、こういう取り組みを組み合わせることでですね、見回り等の労力の軽減であったりとか、捕獲効率の向上が図られるというふうに考えているところでございます。で、下になりますが、これまで経験や勘だけではなくてですね、その ICT 等の技術を活用した保護個体の生息状況であったりとか、被害発生の箇所ですね、そういうものをデータとして蓄積、分析してですね、その計画を策定してですね、その計画に基づいて計画、実行、点検、改善ということで、ここに書いてある PDCA のサイクルを回してですね、その対策の改善に、そういう ICT 等のデータも活用できますので、そういう ICT 等の技術を活用した、
その鳥獣被害対策を推進するためにですけども、地域が行う実証導入の取り組みっていうものを支援していくこととしているところでございます。で、こちらの、これ事例になりますが、兵庫県の相生市ですけども、鳥獣被害の状況等をですね、マップ化しながらですね、地域ぐるみの対策を行っているという事例でございます。マップ化することによってですね、当然、客観的な現状把握とですね、それに伴う対策、あと、共有認識ということで、認識が共有されるということで、そういうものも可能となってですね、地域一体となった取り組みができるということの事例でございます。で、13ページになりますけども、これは捕獲アプリについての紹介でございます。地域において鳥獣対策に携わっている方々、特に市町村の方々ですけども、そういう職員の方々の業務が非常に増えているという現状がございます。で、その捕獲実績の例えば集計であったりとか、捕獲活動に関する手続き業務っていうのが、その業務運用上、効率化がやはり重要ではないかなということで、考えているところでございます。で、鳥獣対策にかかる業務を効率的に行うためにですけれども、そのインターネットにアクセスしてですね、その機能があるスマートフォンを活用して、捕獲現場でのその捕獲に関する情報入力であったりとか、あと写真の撮影とかですね、そういう情報をですね、自動的にその GPS を使ってですね、機能を使って、例えばその捕獲場所の位置をですね、情報がですね、そのサーバーに記憶されてですね、それが地図に連動して、マップ化されるとかですね、必要な書類が作成されるっていう、このようなシステムですが、なかなかアプリ製品まだまだ少ない状況でございます。で、以降、その14ページから16ページ、私どものホームページでもご紹介してますが、その捕獲確認のアプリ製品のご紹介になります。で、一応ここに3つのご紹介をさせていただいているところでございます。で、13ページ、すいません。13ページの、すいませんでした。ですね。この15ページになりますが、これはスマートジビエということで、これはイノシシ、鹿の捕獲解体利活用をリアルタイムにですね、共有できてですね、可視化できるシステムでございます。で、いつ、どこで、誰がどのように鹿、イノシシを捕獲したっていうのが情報が管理できますし、これは解体処理施設でも共有できますので、その効率的なジビエのですね、利活用にもかかるツールとして活用できるという内容でございます。で、このスマートアプリ、スマートアプリですね、スマートフォンアプリについては、当然捕獲に従事された方が山の中でですね、入力される場合、当然電波が届かないということがございますので、どうしても活用上困難な場合がありますけども、電波が届かない場合であってもですね、情報を打ち込むことで、例えば電波が再接続した場合に自動的にデータが送られるっていう仕組みにもなっていることで、例えば山の中とかですね、電波の届かない状況であっても対応が可能ということになっているところでございます。で、続いてあれ、すいません。続いて、鳥獣被害対策にかけるドローンの活用事例ということでのご紹介でございます。鳥獣被害対策の担い手の減少であったりとか、あと高齢化が進む中で、農作被害をですね、効果的に防止するためにですけども、ドローンであったりとか、ICT 等の技術を活用していくのがやっぱり重要かなということで考えているところでございます。そのうちドローンの活用についてですけども、今その研究機関とかですね、企業においてですね、研究実証がされているところでございますし、一部の地域ではですね、
鳥獣被害対策としてですね、ドローンによる空撮とかですね、鹿、イノシシの有害鳥獣の生育地域、生息数、あと行動域の把握っていう部分でですね、活用されているところでございます。で、これ右の方になりますが、これドローンの活用として、これ捕獲現場での鹿のですね、生息確認から捕獲支援までの実証の事例になります。これ現地で追い込み計画とかですね、その安全な捕獲実施計画の策定が、容易にできるということと、結果としてその捕獲作業の効率化がで、あ、えー、捕獲作業効率がですね、改善されてですね、あとさらにこれ3次元のモデルでですね、生息場所の評価が可能となりますので、結果として効率的な捕獲が加害抑制につながっているという実証事例でございます。で、あと、これ失礼しました。18ページ目ですけども、これ人材育成になりますが、この資料の左側を見ていただきたいんですけども、その左の捕獲人材の現状としてですけども、全国における狩猟免許取得者数っていうのは昭和55年約56万人からですね、減少傾向に転じてまして、令和2年度は9万人ということになってます。で、また左下の年齢別の推移を見ますと、50年度以降、60歳以上の方が徐々に多くなっていまして、その60歳以上の割合も高くなっていることからですね、捕獲を担う狩猟人口の減少であったりとか、高齢化による捕獲数の低下っていうのが懸念されているところでございます。で、右の図ですけども、これは被害防止計画を策定する市町村とかですね、広域捕獲等を行う、都道府県においてですが、その狩猟者の育成確保を、図ることが重要になってきますので、体系的なその研修等の実施によってですね、そういう研修等が重要ではないかということで考えているところでございます。で、19ページ目ですが、これ鳥獣交付金のメニューになりますが、これ鳥獣のですね、捕獲等にかかる人材確保のためということで、その狩猟免許取得時の経験の浅い方への OJT 研修とかですね、効果的な捕獲技術の習得であったりとか、高度な捕獲技術者の育成など、その研修とかですね、講習っていうものについてですけども、この長寿交付金の方でですね、いくつかのメニューをですね、用意しておりますので、その人材確保育成の取り組みとして、ご活用いただけるのではないかなということでのご紹介でございます。で、続いて20ページになりますが、これちょっとかあ、これはですね、当然地域で取り組みをするときにですけども、その専門員っていう方ですね、鳥獣対策の企画であったりとか、立案、あと地域間の調整ということで、そういう対策を担える専門人材っていうのを育成するっていうのは非常に重要ではないかなというふうに考えているところでございます。特にその地域においてですね、そういう方をですね、配置するっていうのも必要ではないかなということで、このためにですけども、その体系的なそのプログラムですね、教育プログラムによってですけども、その専門的人材を育成する体制構築っていうのを目的にですが、今年度鳥獣対策スペシャリスト育成支援事業というのを新しく創設しまして、今ですけども、その大学等の高等教育機関を中心にですが、教育プログラムの実施に向けてですね、内容を検討しているという状況でございます。
これはちょっとご紹介ということでございます。で、21ページになりますが、こちらの先ほどあの鳥獣交付金、交付金もございますが、その市町村が負担するその経費については、その防止計画、被害防止計画を作成している場合は、その8割までですね、特別交付税措置として措置されております。で、その、まあ、よく特効措置と言いますけども、この特効措置とですね、鳥獣交付金をうまく組み合わせてですね、活用いただければということでのご紹介です。で、合わせてですけども、本年度から都道府県が広域捕獲活動について、負担する経費についてもですね、特別交付税が措置されることとなったところでございます。で、22ページになります。で、これは鳥獣対策の技術的支援ということで、これは農水省の方ではですけども、農作物野生鳥獣対策アドバイザーという制度がございまして、そのアドバイザーの登録制度を設けておりですね、その現在ですね、令和4年5月現在になりますが、226名の方々にですね、登録いただいている状況でございます。で、あと、マニュアルですね、そういう現場の取り組んでいる方が活用できるマニュアルの作成であったりとか、今日の研修もそうなりますが、そういう研修会であったりとか、あとホームページですね、そういうホームページの場でですね、いろいろな情報の発信ということで、各種情報を紹介させていただいているところでございます。で、あと今年度につきましては、そのマニュアルいくつかございますけども、その中のですね、野生被害対策関連制度早分かりマニュアルとですね、あとそのマニュアルの総合対策編の2つをですね、改定することにしております。で、今回の研修終わりましたらですね、アンケート調査を実施させていただきますが、その中でその今回の改定を予定しているマニュアルについて、何かこう意見をですね、求めていきたいなと思っております。で、あとそのご紹介ということになりますが、毎年表彰事業を実施してます。その表彰事業についてまた今年度も開催しますので、また応募の方ですね、よろしくお願いしたいなということで、多数の方々の応募をお願いしたいと思います。よろしくお願いします。で、続いて自治体についてですけども、これ被害防止計画に基づく捕獲であったりとか、侵入防止策の設置であったりとか、そういう実践的な活動を行う鳥獣被害対策実施体の概要でございます。で、実施体の活動内容や、その隊員の指名とか任命についてはですが、鳥獣被害防止特措法の中で規定されているところでございます。で、自治体はですが、その市町村長がまず隊員を氏名または任命した者で構成してですね、隊員はですね、公務として被害対策に従事するということになります。で、その隊員、自治体の設置にあたっては、まず市町村長が隊員を任命指名すること、あと隊員の報酬であったり、その保障制度を条例で定めることなどが、手続きとしてですね、必要となっております。で、続いて防止計画と自治体の設置状況ですが、被害防止計画につきましては、令和3年4月現在になりますけども、全国で1507の市町村で
被害防止計画を作成していただいておりまして、そのうちですけども、100、あ、すみません、1229の市町村においてですけども、鳥獣被害対策実施隊が設置されているという状況になっております。で、鳥獣被害対策実施隊への、隊への、優遇措置ということになりますが、一つ目としては、技能講習の免除ということで、一定の要件を満たす隊員についてはですけども、銃刀法に基づく狩猟所持許可の更新等の申請に際してですけど、技能講習が免除されます。あと、2番目ですが、狩猟税の軽減ということで、自治体のうちですね、主として捕獲に従事することが見込まれる、その対象鳥獣捕獲員とかですね、そういう方々については、狩猟税が非課税となります。3番目としてですけども、公務災害の適用ということで、これ実施隊員のうち、その民間の隊員の方についてはですけども、その非常勤公務員の扱いになりますので、その被害対策上の災害に対する補償を受けることができますよということと、あと4つ目ですけれども、これ活動経費に対する先ほど申しました特別交付税措置っていうのが措置されてますので、その苦情等経費について、その8割がですね、特効措置の対象ということになります。で、あと5番目として、そのライフルの所持になりますが、ライフルの所持についてはですけども、狩猟用途に供する場合は、その10年以上の継続したですね、猟銃所持歴などが特別な条件が必要になってくるんですけども、実施隊員であれば、その継続して10年以上の猟銃の所持許可がなくてもですね、銃刀法に規定する事業に対する被害を防止するため、ライフル銃による銃類の捕獲を必要とする者としてですね、ライフル銃のですね、所持許可の対象になり得ますということでございます。で、このようにですね、実施隊を設置した場合は、その銃刀法の技能講習免除であったりとか、その狩猟税の軽減措置、あとはその市町村が負担する活動経費に対する特効措置とかですね、そういう優遇措置が受けられるということになっているところでございます。で、3番目、これは明日また利活用、ジビエの部分は、別時間になりますので、今日は割愛をさせていただきます。最後は事例ということで、いくつかちょっと事例を紹介させていただいております。まず1番目はですね、奈良県の五條市の取り組みになります。これこちらの市ではですけども、侵入防止策の一斉集落点検であったりとか、あとそのセンサーカメラを設置してですね、侵入経路を特定して、その被害状況のマップっていうのを作成して、そのマップに基づいて、当然情報共有を図りながら、その柵の補修であったりとか、柵の周辺の除草を実施するなどですね、そういう農業者と普及員の方々が協力しながらですね、地域ぐるみの対策を実施されているっていう事例でございます。で、その取り組みの成果としてですけども、その農作物被害金額が2年間で約2割減少しているという状況になっているところでございます。で、続いてはこれ、熊本県の朝霧町の、松尾集落の取り組みでございます。こちら、集落住民の数が激減してですね、集落の機能維持自体が困難な状況の中で、鹿とか猿の、その農作被害が出てたんですけども、防止対策として電気柵設置したんですが、管理が行き届かずにですね、どんどん集落内にですね、猿、イノシ、あ、鹿猿がですね、侵入してきて、来てしまったっていう現状があってですね、このような状況からですね、侵入防止策の設置方法の検討とか実践、
あと生息環境管理、放任果樹の除去であったりとか、やぶ雑木林の刈り払いなどということで、まず鳥獣をですね、寄せ付けない集落ぐるみの取り組みということでの事例でございます。結果として、この松尾集落ではですね、被害がほぼゼロということになったということでございます。で、続いてこれ、千葉のですね、市原市の取り組みでございます。こちら、捕獲の担い手が、不足をしていたという、課題を解決するためにですけども、町内、市の猟友会と連携してですね、町会を中心として、その地域ぐるみの捕獲体制をまず構築されてですね、各町会単位でですね、それぞれの地域に合った対策を講じることで、効果的な捕獲っていう部分にね、つなげているっていう事例でございます。その罠に使う、例えばその誘導餌の調達であったりとか、その設置した罠の見回りっていう部分でですね、狩猟免許を持たない人でもできることを、町会内で作業分担してですね、免許所持者の負担軽減を図ったっていう事例でございます。で、取り組みの効果としてですけれども、町会組織数、あとはその捕獲従事者の数の増加であったりとか、あとイノシシの捕獲数の増加によってですね、被害が減少しましたっていう事例でございます。で、これは先の対馬市の取り組みでございます。これは地域おこし協力隊制度を活用してですね、鳥獣、有害鳥獣専門職員を配置、まず配置ということと、あと、侵入防止柵の設置位置とかですね、GPS 機能付きのカメラを活用してですね、捕獲位置の情報の把握であったりとか、その現場の、捕獲現場の状況確認によって効率的な捕獲方法の調査など、そういう調査によってですね、現状把握とデータ分析による効率的な対策を実施しているという事例でございます。また被害相談会の実施であったりとか、あと市内の小中学校での被害防止対策による授業を行うなどですね、地域が一体となった取り組みをまず実施していますということでございます。で、あと、その捕獲したイノシシ鹿を、例えばジビエとかですね、川ということで利用してですね、資源として活用もしておられるということでございます。で、取り組みの効果としては、その効率的な防護と捕獲対策が構築できてですね、捕獲頭数の増加であったりとか、そのジビエの利活用促進が図られたということの事例でございます。で、これ、あと最後、石川県の事例になりますが、これ石川県ではですね、狩猟者の育成確保という視点からですね、その受講者の状況やその目的に応じたその研修等を体系的に実施している事例でございます。こういう形でいろんな研修を組み合わせながら、その人材育成を図っている、狩猟者の人材育成を図っているという事例でございます。で、一応説明は以上になりますが、農林水産省の方ではですね、引き続き関係省庁、都道府県及び関係機関と連携しながら、鳥獣害防止対策に取り組む総合的な対策の実施っていうものを続けていきたいと思いますし、関係者の皆様におかれましては、対策の推進にご協力をいただきたいと思います。また、鳥獣被害防止対策の情報ということで、先ほどご紹介しましたが、マニュアルであったりとか、事例、あと研究成果をですね、ホームページで公開しておりますので、その農林水産省のその鳥獣被害対策コーナーで公開しておりますので、ぜひご活用いただきたいと思います。では、すいません、長くなりましたが、私の説明は以上でございます。